昭和の、大衆的な流行歌っていうのは、今の若者にも十分響くと、そういう考えでございますな。私なんかは平成4年、1992年の生まれなんですけども、子供の自分の時からですね、非常に、1968年から1900、そうですな、81年、82年にかけての日本の音楽の、移ろい、ポップシーンが、好きだと。そういう、幼少時代を過ごしましたので、今こそ、古い昭和の曲を、どんどん、みんなで歌ってですね、聴いていただきたいと、そういう考えでございますな。それでは、名曲をどんどん歌っていく、そういうシリーズにしたいと思っております。皆さん、聴いてほしいさ。それでは、いくぞな。さ。あなたと会えずにいたら、私は何をしてたでしょうか。平凡だけど誰かを愛し、普通の暮らししてたでしょうか。時の流れに「あなたの色に染められ」「一度の人生それさえ捨てることも構わない」なら明日という日なくしてしまうわ。約束なんかいらないけれど、思い出だけじゃ生きてゆけない。時の流れに身を任せ、あなたの胸に寄り添い、綺麗になれたそれだけで、命さえもいらないわ。だからお願い、そばに
カピカレイラ用にメカチカロリパパランパンプッシュ。